演奏を開始願います。岩手県の無形民俗文化財に指定を受けております。北林の音楽は7曲ありますが、おのおのの町組のお人形さん、お姫さんは10日間余りをかけて太鼓、三味線と今日のために稽古に励みましてのお披露目でございます。どうかそれぞれの音浴をご堪能ください。正面に戻してください。出発いたしますので、出発の用意をお願いします。各屋台は北方向に転換し、吉光寺方面へと行進が始まります。先頭は日高神社より市の文字を与えられている地元吉光寺組でございます。奏でる音曲は祇園囃子でございます。
回は長印城を授かる横町組でございます。奏でます音曲は一世崩しでございます。組の帳印の組み上がりは、まず頂に8つの柄杓で水車を作り、連続した水の供給を表してございます。その下に龍神とその住処の水中を配し、城横町の文字にて帳組を示しております。帳印鎮の文字を授かる袋町組でございます。奏でます音曲は一世です。袋町は奥州街道から水沢宿へ入る南口に位置しております。町の入り口には大門が設けられ、警備のため呉服団組7人の留守家家臣が配置され、七軒町現在の南町と呼ばれておりました。今年の屋台運行の神ありを務め、北賀神社より義の文字を与えられている駅前三丁組でございます。昭和34年に創設され、平成8年に新しく制作された屋台です。奏でます音曲は袋町組と同じ一世でございます。帳印を授かる川口町組でございます。奏でます音曲は鶴瓶です。川口町は水沢であった三度の大火の一つ、安政6年の大火で多くの家屋が焼失したとの記録がございます。川口町組の帳印は一部修理した際に、文政10年の年号が馬連の竹に墨書きされてあったことが確認されてあり、それ以前から現在まで守り伝えられてきているそうでございます。
大型屋台を新調し現在に至っております。長印かをいただき奏でます音曲は剣林くずしでございます。享保年間に水沢では3度の火災があり、当柳町に住んでいた佐々木佐護兵が城主の命令により江戸に出向いて江戸いろは四十八組の町火消し制度を習い、その後水沢における町火消しの組織を創設しております。その火伏せの功績を検証し、日高火伏せ祭り当日は九町組の各屋台が柳町交差点にある佐々木家の門前にて佐々木佐護兵像を参拝する習わしとなっております。